はい、こんにちは、まるです。今日から学校がお休みになってる人たくさんいると思うんですけれども、長い休みになっちゃいましたね。で、その間、もしかするとお父さんお母さんがお仕事に行かれてて、一人でお留守番してる人もいるかもしれないんですけれども、一人でお留守番大変ですよね。でもこの機会を上手に使って今までできなかったことをやってみたいと思いませんか？この動画では、みんなのお昼ご飯一緒に作ってみようかなと思ってます。きっとお母さんがお昼ご飯の用意してくれてると思うんですけれども、ちょっと今日は自分で作るよって言って、お母さんを送り出してあげてもらえたらいいなと思います。そしたらお母さんもちょっと楽になるよね。朝お昼ご飯の用意しなくてよかったら。で、お昼ご飯ってすごく簡単に作れます。できるだけ包丁とか危ない火とか使わずに作れるお昼ご飯を紹介しようかなと思っているので、よかったら一緒に作りましょう。今日は1回目なので、すごく簡単な電子レンジで作れるチャーハンの作り方をご紹介します。卵とご飯と、あとは自分の好きな具材ですね。ハムとかおネギとか、そういう包丁をあんまり使わなくてもできるような具材を探して作ってみましょう。もし好きな具材がなかったら卵とご飯だけでも大丈夫です。じゃあ作ってみましょう。はい、準備するのはまず1杯分のよりちょっと多めのご飯、チャーハンなんでね、卵、それとあとはお好みなんですけれども、ハムとかちくわでもいいし、カニかまぼこでもいいし、何でもいいです。なんならなくったっていいです。お家にあるもの使ってください。包丁使える人は包丁使ってもいいし、包丁使えないっていう人はハムだったらちぎったりとか、こういうキッチン用のハサミでちょきちょき切ったりとか、そうやって用意してくださいね。絶対にお母さんから包丁使っちゃダメよって言われてたら使わないでくださいね。こんな感じのもうすでに刻んであるおネギとかがあると便利です。それと味付けに使うのが中華だしみたいなやつ、ペースト状に練ったやつでもいいし、粉でもいいです。で、これがなかったら別に洋風のコンソメでもいいし、和食のお出汁、粉末のお出汁でも大丈夫です。なんならなくったって大丈夫です。はい、それとあとお塩ですね。お塩パッパッパって振って味付けします。まずボウルを用意して、ここに卵を割り入れます。上手に割れるかな、卵で、これを割りほぐします。で、そこに材料全部入れていきます。中華だしもほんのちょっとで大丈夫ですよ。ほい。で、お塩もパッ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 。ここであんまり辛くしない方がいいですよ。後から薄かったら後でお塩振れるけど、味が濃かったら直せないんでね、ここで控えめに塩をします。で、これを混ぜます。で、そこにさっきのご飯を入れて、これを混ぜます。今ヘラで混ぜてますけど、スプーンで混ぜてもいいですよ。はい、ちゃんと混ざりました。そしたらこれをお皿に移します。で、これから電子レンジにかけるんですけど、電子レンジって周りから火が通っていくんですよね。なのでできるだけ薄くして真ん中を開けます。こんな感じ。
そしたらそこにふんわりラップをしたり、こういう電子レンジ用の蓋でもいいのでこれをかぶせて電子レンジでチンはします。で電子レンジの丸さんのところは900ワットなんですけれども、まずこれで2分でやってみますね。はい、スタート。2分じゃまだちょっと固まってないので、もう一回チンします。その前に混ぜときます。まんべんなく火が通るように。もう一回電子レンジ。今回は1分半ぐらい。はい、どうかな。いい感じで、できたらこうやって混ぜて出来上がりです。電子レンジは各ご家庭によって強さが違うので、一気にやってしまおうと思わないで2分とか1分とかを繰り返してちょうどいい状態になるまで繰り返してみてくださいね。例えば今だったら2分と1分半と2回やったんですけど、じゃあ最初から3分半にしたらいいやんっていうことではないんですよね。なのでちょっとずつ増やしていく、何度もかけるっていう風にしたら失敗はないと思います。はい、出来上がりです。はい、いただきます。もし食べてみて薄かったらお塩で調整してくださいね。はい、美味しく食べられたかな。そしたらあとはお片付けをしますよ。台所を使ったらちゃんと後片付けもしておきましょうね。はい、後片付けまでして初めて、台所仕事のおしまいです。でここまでやっといたらお母さんも明日も台所使っていいよって言ってもらえるので、後片付けは忘れずやりましょう。はい、どうでしたか？上手にできましたか？明日はですね、この冷凍のおうどんを使ってお昼ご飯作りたいと思うので、お家にあったらいいし、なかったらお母さん冷凍うどん買っといてってちょっとお願いしてみてください。もし明日間に合わなかったら今日のチャーハンもう一回作ってもいいんですよ。はい、じゃあまた明日お会いしましょう。